はい、こんにちは、田中です。今日はですね、腰痛になる前にということでですね、腰痛予防の、話をしたいと思います。で腰痛予防ですね、普段何気なくしている動作でも結構腰に、負担がかかります。なので、こういうことに気をつけてもらうと、腰に負担がかかりにくいですよというような、話を紹介したいと思います。で、今日紹介するのはですね、くしゃみですね。くしゃみです。くしゃみですね。こういう感じでね、エクションという感じでですね、口から呼気ですね、吐くがぶわっと出るんですけども、この時に、座ったりしている状態とかで、クシッってやるとですね、結構腰に負担がきます。で、座っているときはそこまであれなんですけど、立ってるときですね。立ってるときに、電車とかですね、信号待ちとか歩いてるときにくしゃみをしたりしてですね、何気ないそのくしゃみで腰にガツンと、痛みが出る場合があります。その時にですね、負担がかからないような、くしゃみの仕方というかですね、いうものがあります。それはですね、膝をですね、膝を曲げるというのがあります。ね、でくしゃみをするときにですね、こういう感じで、ですね、少しこう膝を曲げてもらうと、腰に負担がかかりにくかったりします。で、くしゃみわーっとするときに、スッとこう曲げてもらうだけでいいので、あとは余裕があれば少し曲げた状態で少しちょっと腰を曲げて、くしゃみをしたりとかいうのも、腰に負担がかかりにくい、くしゃみの方法になります。で、実際で、腰が痛いときですね。腰が痛いときにくしゃみをするって結構難儀なんですけど、その時も一緒で少し膝を曲げてもらってですね、あとはですね、こういうなんか、柱とか、テーブルですね。なんかテーブルとかもしあれば、何かこう、捕まって、軽くね、掴んでもらって、その時に、くしゃみをしながら、膝を曲げると。するとですね、左の、力が曲がってるので、力が分散して、なおかつこうなんか支えてますから、そっちの方にも力が、逃げますので、腰に結構負担なく、くしゃみができるかなと思います。はい。それではですね、今日はこれでおしまいになります。